今日はお家で簡単カラフルな綿飴を作ってみるよ。まずは好きな色の飴を用意します。黄色にしてみよっと。綿飴機のスイッチを入れて、わー、くるくる回ってる。だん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 と温まってくるから、ここに飴を入れます。すると色のついた綿菓子が出てくるはずなんだけど、出てこないかな。あ、出てきた出てきた。中から白い綿が出てきたよ。すごい。よし、割り箸でこの綿を取っていこう。くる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 。わあ、楽しい。一個のキャンディーでこんなふわふわの綿飴ができたよ。ちょっと薄い黄色の美味しそうな綿飴、いただきます。もぐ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 。うわあ、美味しい。よし、まだまだいろんな色の綿飴を作ってみようっと。今度は紫色のキャンディーを用意したよ。これをこの中に入れてスイッチをオン。またあの美味しい綿飴できるかな。あ、僕の頭にもちょっと綿飴ついちゃった。パクパク。美味しい。わあ、早速綿飴ができ始めたよ。見える？くるくるすると、わあ、ふわふわの綿飴ができる。すごい。どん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 できるよ。もう終わりみたい。見てみて、紫色の美味しそうな綿飴ができたよ。今度は緑色のキャンディーを入れてスイッチオン。緑色の綿飴できるかな。わ、出てきた出てきた。よいしょっと。色はあんまり緑色っぽくないけど、ふわふわで美味しそう。おっとおっとおっと。くるくるしないと飛んでっちゃうね。緑色のキャンディーの綿飴、出来上がりだよ。今度はオレンジ色。このキャンディーでどんな綿飴ができるかな。オレンジ色はちゃんと色がつくのかな。あ、でき始めてきた。ふわふわで美味しそうだね。うっすらオレンジ色かな。
わあ、美味しそうな綿飴、出来上がりだよ。今度はチョコレート味の茶色。ちゃんと色は出るかな？お、茶色だ。すごい。茶色の綿あめができた。チョコレートはちゃんと茶色になるんだね。わーい、味はどんな感じかな。もぐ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 。わー、ふわふわのとろけるチョコレートだ。すごい。今度は赤色のキャンディ。赤色のキャンディは色がちゃんとつくかな。くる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 。赤じゃなくて薄いピンク色だけど、しっかりキャンディーの色がついてる。すごーい。わー、美味しそう。今日作った綿あめの綺麗に色が出た綿あめでカラフル串団子風綿あめを作ってみたよ。紫と黄色、茶色に赤。わー、美味しそう。いただきます。むしゃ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 。わー、ふわふわでとっても美味しい。キャンディーそのまんまの味がお口の中でふわふわ広がるよ。みんなもふわふわ綿あめぜひ作ってみてね。で、あれ、僕の頭に綿あめが。わー、2色だとこんな感じ。バイバーイ。アソブームではまだまだ面白い動画をたくさん用意しているので、動画の右上にあるこのアイマークを押してアソブームの他の動画もたくさん見てね。このアイマークを押してね。毎日楽しい動画をたくさん見たい人はこのチャンネル登録と書かれているボタンをポチッと押して、チャンネル登録をしてアソブームの楽しい動画を毎日見ちゃおう。みんなの気に入る動画がきっと見つかるよ。毎日楽しいアソブームをぜひ見てね。これからもアソブームをよろしくねー。